ミチル、こんな時間にかけてくるやつ他にいないよ。寝てたよ。これからか。夜明けの海なんて明日も明後日もあるだろ。迷惑だよ。待ってろ、すぐ迎えに行くから。冷たいわずかな光で自分自身を凍らせている孤独な星。君と出会う前の僕は自分に見える世界の中で好きなものを何でも手に入れる海賊だった。周囲のものをみんな従えるクイーンだった。モータースポーツ、ハンググライダー、バスケット、フェンシング、何をやっても僕にかなうものはいなかった。そんな生活に満足して暮らしていた。満足していると自分に言い聞かせて過ごしていた。だけどあの頃、僕は本当はもう壊れてしまいそうだった。もどかしさに押しつぶされてしまいそうだった。昼間の仮面を剥ぎ取った後は毎晩ベッドの中で声もなく叫んでいた。違う、こんな僕は僕じゃない。本当の僕じゃないんだ。僕は自分の運命からただ逃れようとあがく子供だった。薄い毛布にくるまり裸で泣いているだけの子供だったんだ。そして君と出会った時、僕にはすぐに分かった。君がその人なんだ。僕が求めて、そして同時に恐れていた、その人なんだと。優雅で、そして野生の目を持った君。現実から目をそらさずに、すべてと戦う君は、運命とは自分で選ぶものなんだと、僕に教えてくれた。幼虫が死んで、蝶に生まれ変われるように、あの時、臆病な僕は君に殺されたんだ。強く戦い続ける君。けれど、君のことを考えていると、なぜか優しい気持ちが心に満ちる。